まさかとは思うが、一つ一つ調べていく気か。まさか、さすがにそれはできませんよ。闇雲に歩き回ってもプラチナ様の体力が持ちませんしね。はあ、そうですね。もうすぐ夕刻です。セオリーとしては酒場に行くのが適当ですかね。強いやつってのは大抵酒飲みと相場は決まってる。もっとも酒が入ってるだけに柄の悪いのが多いんですが。酒か。あとはこの近辺の商家にいろいろ聞いて回ってみるとかですね。噂話でも何か役立つことが聞けるかもしれませんから。うん。ま、個人的には酒場の方が当たりを引きやすいとは思います。酒は口を滑らかにしますしね。プラチナ様のお好きな方でよろしいですよ。無駄足を踏める余裕はない。酒場に行くぞ。でも酒場は空気が悪いですよ。大丈夫なんですか？慣れればいいんだろ。慣れれば。慣れって、そう簡単になれれば誰も苦労はしないと思うんですが。ああ、どちらかというと当たって砕けろ感が強いような。うるさい。行くと言ったら行く。お前は聞き込みにでも行ってこい。はいはい、わかりました。ま、これで当たりが引けなかったらさっさと帰りましょうや。初めてのお出かけみたいなものなんですし。おやおや、怖い怖い。それでは、月があの屋根に隠れる頃にはお迎えに上がりますから。酒場はあの看板のある店ですからね。怒ったってしょうがないでしょ。私の方がどう考えても場数踏んでるんですから。さっさと行け。はいはい、それでは後ほど。無駄なおしゃべりばかり多いな、あいつは。さて行くか。どうつかるんだ。ああ、お前どこの出身だ。都ではないだろう。ああ、言葉が通じないんだな。お前が俺にぶつかってきたんだ。わかるか。
お前ジェスチャーしないと言葉が通じないと思われてるんだよ。まあ確かにあいつと話すときはそういう手振りも多くなるよな。違いねえや。おい、俺たちの言葉も分かってるか。うるせえ。なんだ、あれが分かるなら俺の言葉も分かるはずだな。おめえふざけんなよ。どういう論理のすり替えだ。俺をコケにしやがって。表出ろい。悪いが俺はここに用がある。誘いには乗れんな。俺が出るっつったら出ろって言ってんだ。わからん。お前は一体俺と何をしたいんだ。落とし前をつける。落とし前ってなんだ。こんなもう絶対許さねえ。許すも許さないもな。ぶつかったことが何かの禁忌に触れたのか。解説しろ。へりくつこめるんじゃねえこの野郎。おいおい、喧嘩なら外でやってくれよ。さあさあ、こっちは和み和んで飲んでるんだからよ。相手にならんが。ぶっ殺す。殺すのもな。どうする。行くぜ。ゴホア。はいはい、そこまで。キンキンがなってうるさいんや。マスターすまんな、ジョッキ一つ割れでもだ。金はあの銀髪の兄ちゃんに請求してや。ああ。すまんな兄さん。ま、絡まれたのが不幸や思て、納得してくれると助かるわ。いや、助かった。お、いやいや、礼なんかええよ。これも仕事のうちやからな。ジョッキを投げることがか。ちゃうちゃう。ま、ジョッキで全部済めばそれはそれで楽やねんけど、俺ここの用心棒なんや。おお。店の中で暴れられるのは困るからな。それにこんだけ客がいると剣で暴れるわけにもいかんし。そうだな。まあ楽しんでってや。あいつはしばらく転がってるやろうし。ま、気分がそがれたんやったら火事でも変えてくれ。いや、ここでいい。それとジョッキのお金も払わなくてはならんだろう。ん？ああ、そっか、律儀やね兄さん。当然のことだ。それにお前には助けられた。剣を抜くのは面倒だったからな。
ええって。でもそうやな、ちょっとでも感謝してくれるんやったら俺にいっぱいおごってくれへん？ここで飲んでいくんやろ。いいだろう。よっしゃ、んじゃ2杯ね。マスター、ジョッキ2つ。ねえ、ところで兄さん見慣れへん顔やけど、旅でもしてるん？そんなようなものだ。珍しいな、こんな辺鄙なところ見るもんなんかあらへんのに。観光ではないからな。ほらお前、それまた何の用事？どうしたものか。なんとなくだな、こいつは当たりのような気もするな。確信が持てないうちは余計なことは言わない方が得策だな。ん？人を探している。この辺りで一番強いやつに会いたいんだな。強いやつ？そんなにあってどないするんや？仕事を頼みたい。依頼内容はそいつにしか話すつもりはないが。へえ、強いやつねえ。心当たりはないか？ないな。お前はどうだ？俺？無理無理、めっちゃ弱いね。とてもやないけど、兄さんの期待には応えられんわ。やってみなければわかるまい？わかるって。それに俺にもやることがあんねん。そうそう他のお誘いには乗れんわ。そうか。そうやな、ギルドとかあの辺に頼めばそこそこのやつはいるやろうけど、ごっつ強いやつとかあんまり噂は聞かんな。こんな町より都の真ん中にでも行って探した方がええと思うけど。都には戻れない事情がある。いわくありげやね。あんたの身なりちょっと良すぎるし。でもま、俺には関係ないこっちゃ。ええやつ見つけられたらええけど。残念だな。すまんな、ジョッキ投げやったら誰にも負けへんやけど。お前はここに住んでいるのか？用心棒やからな。まあしばらくは厄介になる予定や。そうか。ではな。まあ酒の相手やったらいつでもするし、息抜きにでも来たらええ。酒場っちゅうのはそういうところやからな。ああ、代金はここに置いておく。毎度あり。お、出てきた出てきた。そっちの守備はどうだった？まあまあというところです。でもさすがはプラチナ様ですね。
先ほどテーブルを同じにしていたやつ、当たりですよ。説明しろ。いろいろ聞いて回ったんですが、誰に聞いてもあの男の話です。名前はルビーで通っているようです。剣の腕は立つし、性格も悪くない。多少短気なのがたまに傷というところですかね。昔、盗賊団を率いてたこともあるとかで。今は特にどこかに所属しているわけではないようで、あちらこちらで用心棒をしながら食いつないでいるようですね。後腐れのあるつながりもないようだし、でも卒がなさすぎて引っかかりますね。まあでもおすすめではありますよ。王子、次はどちらへ行かれますか？ひどい匂いだな。これが硫黄の匂いか。この辺りは温泉が湧いていますからね。まあ慣れです。この匂いそのものに薬効があるらしいですよ。本当かどうか知りませんが。眉唾臭いな。どう考えても毒にしかならないように思うが。最初は誰でもそう思うものですよ。本当ならしばらく逗留したいところですが、そうも言ってられないですしね。こんなところにずっといたら頭がおかしくなりそうだぞ。そんなこと言ってたら、この近辺に住んでいる奴らは全員アレな奴ってことになるじゃないですか。大丈夫ですよ。それにプラチナ様はあまり丈夫な体じゃないんですから、こういうところで養生した方がいいんです、本当はね。病人扱いはやめろ。だったら体力つけてくださいね。ちょっと歩くだけで疲れた休むとか言わないくらいにはね。でも今の季節は温泉街なんて人がごった返してるものですが。妙に閑散としているな。ですね。ちょっと聞いてみましょうか。プラチナ様はこの辺で待っててくださいね。くれぐれもどこかへ行ったりすられたりしないでくださいよ。おい、何です？こんな匂いのところに俺を置いておくつもりか。嫌ですか？当たり前だ。わがままですね。しょうがない。どこか店でも入ってお茶でも飲んでてくださいよ。そうだな。
あの辺なんか人だかりができているから、そこそこうまいものを出すんじゃないですかね。わかった。なるべく早くまとめてこい。了解しました。勝手に人材が集まればこんな苦労はせんのだがな。行くか。いらっしゃいませ。すいません、今当店は貸し切りとなっております。貸し切り？ご遠慮していただいてるんです。偉いやつってのは誰だ？とてもとても偉い方としか伺ってません。ふざけるな。どんな偉いやつだか知らないが、同じ客だろう。見たところ、さほど忙しいとも思えんし、しばらく席の一つくらいは開けられるだろう。ダメったらダメです。あなたがあの方より偉いなら別ですけど。頑固な女だ。ってやってもいいが、ことを荒立てると面倒だな。とにかく絶対ダメなんです。さあ出てってください。うるさいね。一体何の騒ぎだい？賢者。まあいいんじゃないの。部屋は一応空いているのだしね。賢者様がそうおっしゃるなら。素敵な飲みっぷりですわ。さあさあ賢者様、東方から取り寄せました名酒でございます。さあさあ一献。苦しゅうないぞ。さあさあ山の幸を召し上がってくださいませ。村の者からの貢ぎ物でした。なんか殊勝なことだな。僕はだんだん機嫌が良くなってきたぞ。ああ、いや、そうでしたらこんな嬉しいことはありませんな。おーい、お通し10本追加。なかなかお前は可愛いな。そういうバカは僕は嫌いではないぞ。褒められちゃった。おや、お前は何者だ。綺麗どころの登場かと思ったのに、どうやら違うみたいだね。も
すぐにお引き取り願いますから。子供じゃないか。君こそプラチナパストゥール。お客さん、いくらなんでも怒りますよ。ああ、いいよ、気にしなくて。知り合いだから。え、そうだったんですか。あ、それは失礼いたしました。うん、だから下がっていいよ。はい、それではごゆっくり。どうして俺の名前を知っている。さあ、どうしてだろうね。とりあえず立ち話もなんだ。寒いし、閉めて座りたまえ。話にたがわぬ美人じゃないか。はじめまして、プラチナ王子。俺はお前など知らない。そりゃそうだよ、今もはじめましてと言っただろ。僕らはれっきとした初対面だ。質問には簡潔に答えろ。お前はなぜ俺を知っている。君たちは有名人だからね。多少耳ざとい者たちの間では君たち王子の闘争は注目の的だ。すごいですな、王子様が訪ねていらっしゃるとは。まったく、賢者様の御人徳はとどまるところを知りませんな。そんなしかめっ面をするものじゃないよ。どうだい、一個。もらおう。うん、こういう時の作法は分かっているんだね。いいことだよ。もう一つの質問にも答えてもらおう。お前は何者だ。僕かい。彼らは賢者と呼んでいるけど、それだけじゃ自己紹介としては不足かな。当たり前だろう。そう言われてもね。みんながそう呼ぶからそれ以外名乗るわけにもいかなくてね。では、質問の内容を変えよう。お前は何ができるんだ。奇跡が起こせるよ。奇跡？思いっきり信用してない顔だね。信用しろというのが無理ではないか。奇跡は起こらないから奇跡と言うんだ。資源だね。うん、実際その通りだよ。奇跡なんてものはそう簡単には起こらないものだ。ちょっと待ってくださいよ、賢者様。そんなご無体を言わないでください。そうですよ、我々が何のためにこんなもてなしを。とにかく奇
席は早く起こしていただかないと我々は干上がってしまいます。そうだね、もうちょっとだね。そんな、どういうことだ。君も変に思わなかったかい。こんないい季節なのにここの温泉街はガラガラだ。彼らはそれで困っているんだよ。客が来ないなら宣伝でもすればいいだろう。そういう理由で客が来ないんじゃないんだよ。入りたくても入れないのさ。天使が追い払われた腹いせに湯元に毒をまいていってね。ああ、なるほど。だから僕の奇跡で温泉を復活させてほしいと頼んでいるんだね。彼らは。賢者様、もうこちらにご逗留されて1年は経ちます。どうかどうかそろそろ奇跡を起こしてこの町を救ってはいただけませんか。もう資金的にも限界なんです。妙な話だ。は？この男は1年ここにいるのだろう。その間何もしないままここで飲み食いしているだけだったのか。そんな奇跡に頼る前にお前たちで解決すればよかっただろう。湯元の毒がどれほどのものかは知らないが、地道に薄めていけばいずれはなくなるだろうに。しかしご高名な青の賢者様がせっかくいらっしゃるのですし、我々ではどれくらいの期間がかかるのか予想もつきませんもので。こいつが詐欺師でないという保証はあるのか。奇跡なんてものは意図的に起こせるものじゃない。では妹は復活しないのですか。さあね、どうだろう。賢者様、信じる信じないは自由だよ。僕はどう呼ばれようと構わない。詐欺師だろうが賢者だろうがね。お待たせしました、プラチナ様。で、お取り込み中ですか。間がいいのか悪いのかわからんな、お前は。あ、申し訳ございません。賢者様、奇跡は起こしてくださいますよね。あなたが伝説のあのお方だと信じたからこそ我々はご逗留していただいたわけでして、詐欺だなんて そんなことはありませんよね。慌てふためくじいさんは見苦しいよ。ちょっと離れたまえ。賢者様。まあこの辺りが潮時というやつなのかもね。王子に詐欺師と思われるのも尺だしね。
いで水を。汚れた記憶を消してあげよう。水、いや、温泉か。あららら、びしょ濡れですね。おお、おお、足の、死んでしまう。あれ、飲んでも、死にませんわよ。湯元が、毒が消えてる。奇跡だ。あ、毒？あいつ。そういえば、最近青の賢者とかいう男がうろついているそうですよ。会いに行ってみます。もう会った。は？本物か偽物か、どちらにせよ確かめる必要があるな。王子、次はどちらへ行かれますか？